皆さんこんにちは。松本民芸館を YouTube チャンネルをご覧になっていただいてありがとうございます。今回は、前回ご紹介しました、第38回長野県伝統工芸品展、いよいよ今日から始まりました。で、その様子を、ご紹介したいと思っています。前回もご紹介しましたように、今回国指定の伝統工芸品産地、7産地、それから、県指定の伝統工芸品産地が、12産地、それからあとその他っていう形になってますけれども、それに準じる伝統工芸品ですかね、それが4産地、そういった形で、みんなで、今日から、実演、それからあと土日は体験もたくさんあります。で、そういった形で催しを始めておりますので、ぜひ遊びにいらしてください。会場の雰囲気が伝わるかどうか分かりませんが、会場の中、ちょっと撮影しましたので、それをご覧になってください。週末皆さんお誘い合わせの上、ぜひお越しになっていただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。
Thank you.